こんにちは、こんばんは。黒猫のウコンです。キネコのサコンだぜ。ウプ主のサキクマです。さて今回はルイ十世王妃、マルグリットド・ブルゴーニャです。リクエストもありがとうございます。このお話をリクエストしてくださるとは、お客さん、通だねー。いや何の通なんだよ。ドロドロのだよ。やめろそんな通に認定して差し上げるな。というわけで今回はかなりのドロドロです。お覚悟のほどを。フランス王家最大のスキャンダル、ネイルの塔事件。王妃たちの孤独と傲慢。それぞれの思惑と、暗躍する悪徳の姫君。人間の欲望と、脆弱な心が引き起こした愚かな罪。マルグリット・ド・ブルゴーニャのお話です。マルグリット・ド・ブルゴーニャは1290年、フランス王国ノルマンディで生まれました。父はブルゴーニャ・コーロベール2世。母はフランス国王ルイ9世の王女、アネス・ド・フランス。妹に後のフィリップ6世王妃、ジャンヌがいます。今回はジャンヌだらけなのよ。母アネスは以前の動画、マルグリット・ド・プロバンスの娘で、マルグリットは彼女の孫になります。ブルゴーニャ家は家庭王家の流れを汲む由緒正しい名家で、マルグリットは幼い頃からまるで王女のように、何不自由なく育てられました。1305年9月23日、マルグリットは15歳で、フランス国王フィリップ4世の王太子でマルグリットのいとこにあたる、16歳のルイと結婚します。しかし、結婚当初からマルグリットとルイはうまくいっておらず、夫婦仲は最悪でした。ルイは頑固で気性が荒く、好戦的な性格で、気が強くはっきりと物を言うマルグリットとは、ぶつかってばかりでした。が強いもん同士はねえ、お互い折れないからねえ。国王フィリップ4世は厳しく冷淡な国王で、寡黙だった彼は、人と会話することがほとんどなかったそうです。フィリップ4世と敵対していた司教は彼のことを、人間でも動物でもなく、彫像だ、と表現しています。フィリップ4世は王家の権威と名声を強化しようとしました。新しい政府機関を創設し、敵対勢力との紛争に従事していたのです。フィリップ4世はテンプル騎士団に弾圧を加え、彼らを皆丸死にしたことで有名だな。知ってる？それ都市伝説系の動画でめっちゃ見た。ダヴィンチコード、フリーメイソン。あ、せーはい。うん、もう黙ってろ。ルイには、弟のフィリップとシャルルがいました。フィリップの妃ジェンヌ・ド・ブルゴーニャと、シャルルの妃ブランシュ・ド・ブルゴーニャは姉妹です。そしてジェンヌとブランシュも、マルグリットといとこ同士でした。三人の妃たちは、とても仲が良かったそうです。彼女たちは皆美しく陽気で、三人で集まってはおしゃべりに熱中していました。しかし、彼女たちが嫁いだフィリップ四世の宮廷は、おしゃべりな女は、慎みがなく軽薄なものとみなされる、自由で華やかな世界とは無縁な、重々しく厳格な場所でした。まだ若く、少し傲慢なところもあった妃たちは、この重苦しい宮廷にうんざりしていたと言います。彼女たちは自分たちの思うまま好きなように行動し、宮廷の規則や慣習を尊重せず、平気で破ってしまうこともありました。次男シャルルは真面目で、父に似た厳格な人物でした。二人の子供を授かりますが、ブランシュとの仲は形式的な、仮面夫婦のようなものだったと言います。上の二人の兄とは対照的に三男フィリップは、ジェンヌに対する愛妻かぶりが有名で、彼女を熱愛していました。夫婦は7人の子供に恵まれましたが、何人子供が生まれても、結婚して何年経っても、フィリップは妻にラブレターを送り続けたそうです。かわいいやないかい。1311年、マルグリットとルイの間に娘ジェンヌが生まれますが、ルイは妻と子供と過ごすよりも男友達とのスポーツに熱中し、そちらにばかり時間を費やしていたのです。二人の夫婦関係は、ますます険悪になって行きました。嫁ほっといて男との時間に熱中。いや違うからね。そういうのじゃないからね。つかその腐った脳をどうにかしろマジで。厳格で重苦しく、自由も楽しみもない息が詰まりそうな宮廷。冷たい夫との愛情のない生活。そんな環境で、不満を抱えていたマルグリットは、ある時、ノルマンディの二人の騎士、フィリップ・ドネとウォーケー・ドネの兄弟と出会います。マルグリットは、美しく紳士的なこの兄弟に惹かれて行き、やがて彼らと、許されない関係となってしまいました。え、二人ともなの？え、気にするとこそこ？まあ、一説では二人ともだったそうだよ。マルグリット、だから気にするとこそこじゃなくて不倫しちゃいかんということだろうが。
マルグリットは時折宮殿を抜け出しては、彼らと密会を繰り返すようになります。彼女はこの秘密を、ジェンヌとブランシュにも打ち明けました。そしてマルグリットは、彼女たちにも、仲間に入らないかと誘惑します。いや、誘ったらいかんでしょ。ブランシュは、美しいドネ兄弟の魅力にとらわれ、あっさりとこの話に乗りました。いや、あっさり乗るんかい。しかしジェンヌは、こんな恐ろしいことはできないと断ります。えらい、それ普通なのよ。セーヌ川沿いにそびえ立つ、古い見張り塔がありました。通称ネイルの塔と呼ばれるその塔が、4人の密会の場所です。そこでマルグリットとブランシュは、愛人たちとの情事に溺れていました。マルグリットはフィリップ、ブランシュはゴーケート。こんな危険を犯してまで、彼らに会いに行った二人は、初めての、身を焦がすような恋の熱に侵され、自分自身さえも見失って行きます。また、別の説では、二人は同じ時期に兄弟と出会い、恋に落ちたとも言われています。真実は、そこに住み着くネズミと猫が知っている。え？いやいやいや、ダメでしょそこ。子猫ちゃんが見ていいものじゃないのよ。いや、そんな食い入るように見るもんじゃないのよ、やめなさい。ちなみにこの不倫劇は、フランスの劇作家アレクサンドル・デュマによって1832年に小説になってるんだよ。後世に流れた噂や逸話では、マルグリットたちはこの兄弟だけでは飽き足らず、他の騎士や学生などをネイルの塔に誘い込み、時には複数人で行為を行っていたと言われている。突拍子もない説だと、行為が終わった若者をマルグリットは口封じのために丸返し、塔の前に流れるセーヌ川に投げ入れていた。もちろん全て根も葉もない作り話だ。だがこの噂をもとに、映画や演劇作品が作られた。これはそのポスターの絵だよ。始末した男をセーヌ川に沈めてる場面だな。いや、これ逆に目立つよね。つかそのマスクはないわ。変質者やん、どう見ても即通報案件やん。いや、突っ込むとこそこじゃないよね。男性沈んじゃってるよね。ジェンヌは、マルグリットとブランシュの行いを止めることはせず、この二人の乱れ切った行為を、彼女はただ黙認していたのです。それどころか口裏合わせをして、二人の密会の手助けをしていました。二人と仲が良かった彼女がなぜ、辞めるように説得しなかったのか。1955年にこの事件をモチーフに書かれた、モーリス・ドリオンによる歴史小説の中で、ジェンヌは、二人の罪を黙認した理由をこう語っています。半分は弱さから、半分は自分の楽しみからだった。自分は直接関わらなくとも、彼女たちと恋人との乱らな関係を、その危険な秘密を共有する背徳感。その刺激は、退屈な日常の中で彼女が感じることのできる、最大の娯楽だったと。モーリス・ドリオンは小説の中で、彼女は、他人の不義の愛を間接的に経験することに喜びを感じた、罪深い仲介者と語っていた。もちろんこの歴史小説は、この事件をモチーフに書かれたフィクションだから史実ではない。だがもしかしたら、本当のジェンヌの心にも、この心情に近いものがあったのではないかな。しかし、この歪な遊戯に終止符が打たれ、彼女たちの人生が破滅する時が訪れるのです。1313年、イングランドに嫁いだフィリップ4世の娘イザベラ・オブ・フランスが、夫エドワード2世と共にパリに訪れました。そういや、ここの姫さんだったな。いやー、ややこしいのが来たよ、来よったよ。この時代どこもかしこも泥沼しかない。宮廷では、イングランドの国王夫妻を歓迎するための晩餐会が催されました。宴席にはマルグリットたちも参加します。その際イザベラは兄の妻たちに、服のベルトに下げて使う、豪華な刺繍入りの小物入れをプレゼントしたのです。イザベラたちは1ヶ月ほどフランスに滞在した後、イングランドに帰って行きました。イングランドに戻ったイザベラは、年末にロンドンで開催したパーティーで、二人のノルマン系の騎士を見かけました。それは、フィリップとゴーケー兄弟だったのです。イザベラは彼らを見て驚きました。なぜなら彼らのベルトには、確かに騎士たちに渡したはずの小物入れがついていたから。イザベラは彼らに、それはどこで手に入れたのかと尋ねましたが、二人は曖昧なことを口にするだけでした。既婚女性が、他の男性に自分の私物をプレゼントする。普通は、あまり考えられないことです。彼らは自分の兄弟の妻と何か不適切な関係を持っているのではないか、イザベラは疑います。1314年3月、イザベラは再びフランスに渡り、父フィリップ4世に彼女の疑念を伝えたのです。いや、あんたも不倫してるよね。
そんで旦那にどえらいことするよね。いや、この頃はまだ不倫はしていないよ。でもなんかこの姫さんが動くと、裏になんかあるような気がするわ。いろいろ説はあるよ。自分の夫を王位から引きずり下ろしたいイザベラは、兄に協力をしてもらうために妻と離婚したがっていたルイと結託し、マルグリットをはめたという説。だがマルグリットたちの不倫は事実だという見方が強いから、それはないんじゃないかな。娘の告発を聞いたフィリップ4世は、義理の娘たちに疑惑の目を向けました。彼はすぐに秘密裏にノルマンの兄弟の調査を行い、マルグリットたちの監視を命じたのです。そしてとうとう彼女たちの罪が、白日のもとにさらされました。この不義の関係が発覚してしまったことを察知したドネ兄弟は、すぐにイングランドに逃亡しようとしたのですが、フランス兵に捕らえられてしまいます。彼らは投獄され、連日残酷な拷問を受け続けました。そして、マルグリットとブランシュとの関係を自白したのです。フィリップ4世はこの事件を公表し、息子の妃たちを捕らえるように命じました。マルグリット、ブランシュ、二人に協力していたジャンヌも逮捕されたのです。1314年4月19日、フィリップ・ドネ、合計ドネ兄弟は、グレーブ広場で公開処刑されます。二人は生きたまま去勢され、獅子を引き裂かれるという残酷な処刑が行われました。マルグリットとブランシュ、ジャンヌは、パリ議会で裁判にかけられます。マルグリットとブランシュは、不義の罪で有罪判決を受けました。二人は髪を剃り落とされ、黒い服と頭には黒い布をかぶせられ、黒い布で覆われた馬車で、ガイアール城の地下牢に幽閉されました。光も届かない冷たい地下牢に閉じ込められ、マルグリットは暖房もない中、ボロボロの服で、世話もろくに受けられなかったと言います。そんな中、1314年11月29日に、フィリップ4世が崩御しました。そしてルイが、ルイ10世として即位します。ちなみに同じ年に、フィリップ4世はテンプル騎士団を処刑したんだ。金融業や銀行業で莫大な資産を持っていた彼らのその財産を全て没収して、さらに自身が彼らから借りていた借金も帳消しにした。そんで自分もその数ヶ月後に死んでるんだよな。連れてかれたー。まあ、テンプル騎士団の呪いだという話もよく聞くよな。あ、何を見たの？連れてったの見たの？マルグリットは王妃となっても、釈放されることはありませんでした。ルイはマルグリットとの離婚を求めましたが、すでに彼女との間に娘が生まれているため、結婚の無効を申し立てることは難しく、さらにこの時期教皇の座が空席だったことから教皇の特例を受けることもできず、離婚問題は暗礁に乗り上げます。しかし翌年の1315年4月30日に、マルグリットが24歳で逝去したのです。詳しい死因は分かっていません。一説では、食事も満足に与えられなくなり餓死した、フィリップの命で締め殺されたなど、様々な憶測がありましたが、彼女の死は、離婚して新たな妃を迎えたいルイ10世にとって幸運でしかなく、そのため、彼が何らかの指示をした可能性は大きいと言います。王の浮気は許されて、王妃の浮気は処刑かい。世継ぎの正当性を守るためには、王妃を厳しく罰するしかなかったんだよ。追放するとか、修道院に入れるとかでもいいやん。すんなり離婚できたらそれもあっただろうが、それが難しいなら始末するのが手っ取り早いからな。なんでここまで残酷になるん？恥をかかされたことも大きいんだろうな。プライドの高い権力者の演出な復讐だよ。地獄に落ちろクソだよ。ルイ10世は1315年8月19日に、ナポリ王の孫娘クレマンス・ド・オングリーと再婚します。しかしルイ10世は、翌年の1316年11月6日、趣味のスポーツの後に冷たいワインの飲みすぎで体調を崩し、胸膜炎、または肺炎で命を落としました。26歳という若さで、当時、王妃クレマンスは妊娠中でした。彼女は夫が崩御した5ヶ月後に、ジャン2世を出産。そして生まれたと同時にフランス王として即位したジャン2世でしたが、生後わずか4日で夭折してしまうのです。次に王位継承権を持つマルグリットの娘ジャンヌ王女は、母の不義のためにその出自を疑われます。しかし議会は、ルイ10世の娘であり、ルイ9世のひ孫でもある、ジャンヌ王女の血統を重要視し、彼女の即位を望んでいたのです。ですがそれに異議を唱えたのが、ルイ10世の弟フィリップでした。フィリップは自分が王位につくため、女子の王位継承を禁じるサリカ法を持ち出し、
ジェンヌの即位を阻止したのです。お前もクソやないかい。結果、フィリップがフィリップ5世として即位し、ジェンヌ王女はナバラ王でもあった父から王位を受け継ぎ、ナバラ女王となります。その後カペイ家の流れを汲むエブルー伯の息子フェリペと結婚、共同統治者となりました。ブランシュは、ガイアール城に幽閉されたまま、1326年に逝去。二人いた子供たちも、彼女の幽閉中に夭折してしまいます。ブランシュの姉ジェンヌも、議会で不義の罪を問われました。彼女は妹たちの行いを黙認はしていたが、自分は潔白だと訴えます。しかし彼女も、同壇の要塞に幽閉されてしまいました。ですが夫フィリップは諦めなかったのです。フィリップはジェンヌの言葉を信じ、妻の無実を主張し続けました。彼は宮廷の人々に協力を頼み、ジェンヌの釈放を求める運動を行うなど、妻のために奔走します。その後夫の助けもあり、ジェンヌは無事議会から無罪の判決を受け、釈放されました。フィリップお前、佐々木はクソ言うてごめん。なぜフィリップがそこまで妻を信じ、彼女をかばい続けたのか。ある説としては、ジェンヌと離婚すると、せっかく手に入れたブルゴーニュを失う可能性があることを、懸念していたというものがある。しかしプライドの高い王族が、領土一つでここまで恥をかかされた妻のために、人々の嘲笑にさらされながらも、妻の無実を勝ち取るため必死に周囲を説得して回るのか。実際シャルルは、ジェンヌの妹のブランシュを見捨てているしな。どないなんよ。結局のところ多くの歴史家の見解は、フィリップが、彼女を深く愛していたからに他ならないと結論付けているそうだよ。フィリップお前、まあ、領土のことも多少はあっただろうがな。かまへん、ちょっとくらい裏があっても嫁のためにここまでしたったなら十分や。1314年12月31日、ジェンヌは夫と共にフランス宮廷に戻り、その地位と、すべての権限を取り戻しました。ジェンヌは釈放後、父からブルゴーニュを継ぎ、ブルゴーニュ女伯になります。フィリップは、生まれたばかりのウィジェン2世の崩御に伴い、フィリップ5世として即位。1317年1月9日、ノートルダム大聖堂で戴冠式を行いました。釈放後、ジェンヌは一男一女を産みます。王妃となったジェンヌは、夫フィリップ5世を懸命に支えましたが、子供たちの中で無事に育ったのは姫君二人だけで、男子はすべて夭折してしまいました。そしてフィリップ5世は、即位から5年後の1322年1月3日に、30歳の若さで崩御。自身が持ち出したサリカ法のせいで、娘に王位を継がせることができずに、弟シャルルに王位を譲ることとなってしまいました。ジェンヌはその7年後に、39歳で逝去しました。シャルル4世は即位した同じ年に、ブランシュとの結婚無効が認められ、神聖ローマ皇帝ハインリヒ7世の娘、マリードリュクサンブールと再婚。しかし彼女は2年後に出産の際に命を落とし、生まれた王子も数時間後に息を引き取りました。シャルル4世はジェンヌ・テブルーと再婚しましたが、またも男子に恵まれず。1328年2月21日に、シャルル4世は33歳で崩御してしまうのです。こうして、家庭庁は終焉を迎えました。その後は、ルイ10世兄弟のいとこにあたるフィリップ6世が即位、バロア朝が幕を開けます。そしてフィリップ6世の妻で、マルグリットの妹ジェンヌが、フランス王妃となったのです。この不倫劇を暴いたイザベラもまた愛人を作り、夫エドワード2世をアンマルして、権力を奪い取りました。しかし息子のエドワード3世により、愛人モーティマーは残酷に処され、イザベラも28年もの幽閉生活を送ります。皮肉にも、自分が告発し、破滅させた二人の妃と同じ運命をたどりました。エドワード3世は、一度は認めたはずのフィリップ6世の王位に異議を唱え始め、フィリップ4世の孫である自分が、正当なフランス国王であると主張し、1340年にフランスに侵攻。100年戦争が始まってしまうのです。王宮で贅沢に暮らし、何不自由ない人生を送っていたはずだったマルグリット。しかしそこに潜む、孤独と虚無感が心を蝕み、甘く、ほの暗い欲望へと、彼女たちを突き落として行きました。暗鬱な地下牢で、一人涙を流し、懺悔を繰り返していたという彼女に訪れた結末は、救いのない、残酷なものでした。軽率な妃たちの愚かさのために、
フランスに女王が誕生する未来を、多くの可能性を壊して、100年にわたる戦いの延因となった罪。まるで、その重さに耐えきれなかったマルグリットの同国が、彼らの頭上に崩れ落ちたかのように。あるいは、王妃だけが闇に落とされる。この理不尽を恨み、憎み、残酷な彼らの命に、絶望の吐息を吹きかけたかのように。王たちは、若くして次々と消えて行きました。そして、王家は死に絶えます。彼女の贖罪とともに。実際は、密会場所はネイルの塔ではなかったという説があるんだ。なぜかネイルの塔で起こったこととなったのは、噂をもとにそこを舞台として描いた、デュマの本の影響だという。デュマのデマだと？謝れ。くだらんダジャレ言ってごめんなさい。もしマルグリットが浮気とかしなかったら、娘のジャンヌ王女は女王に即位して、その後もフランスに女王が誕生していたかもしれないし、正当な継承権を持っていたジャンヌ王女が即位していたら、100年戦争も起こらなかったのかな。それはわからんで、今度はエドワード3世がサリカ法を持ち出して侵攻してきたかもしれんよ。どの方面からも理由づけて侵攻してくるのか、すげえ執念だなエドワード。いやさすがに他国の法律に口出さないんじゃないか。それでは、ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。チャンネル登録していただけると嬉しいんだぜ。